クールビアンとミニッツリピーターと、あとここにクロノグラフが入る予定なんですけど、でこれを設計して、で今途中までできてるんですよ。木野さんの次の作品待ってる人はこれ見たらすごい衝撃ですよね。まあそうですね。絵っていう、うん、NC でっていうのもそうだし、しかもそんな100万円ぐらいの NC でみたいな。まあその100万円でも工夫すればこのぐらい形にすることはできるよっていうのを見せられれば、まあ、うちのことはいつ知ったんですか。まあ、昔から名前は知ってました。そうですか、はい、でホームページ見たらその AST200 ですか、かっこいいなと思ってやっぱ合成もやっぱありそうだし、いいものでしっかりしてるし、で、まあ、比較的、まあ、手頃な値段でなんかしっかりしてそうだし、あとまあ組み立てキットっていうのが逆にこうどういう構造になってるのかなとか、ちょっとそういうのも気になったので、まあ、じゃあこれにしてみようということで、はい。ございます。いや、モチベーションっていうのがその、なんか本で読んだんですけど、その自主自立と、あと成長と、あとまあ目的、その3つが満たされる仕事はモチベーションが湧くって書いてあったんですよね。その独立時計師の仕事っていうのはまさにそこが全て満たされるんですよね。もう自分でこうプランを考えて自分で時計を作って、でその自分でこう手を動かして作ることによって、その自分自身がその成長進化してるっていうのを感じつつ、そしてお客さんに喜んでもらうだったり、自分の理想の目的の時計を作るとかっていう、まあ、それが全てそのなんか揃ってるというかですね、そのサイクルがやっぱりやってて面白いな、ものづくり面白いなっていう風な実感としてひしひしと感じるんで、ずっとやってられるというか飽きずにやっていられるというか、はい、そういう感じなんじゃないかなと思って。で高校卒業して自衛隊に入って、で自衛隊の上司がその機械式だけしてて、30万人そうですね、運命が。でそこから時計雑誌買って、こんなんなってんのとか、独立時計師っていう人がいるんだっていう記事を見て、あ、めちゃくちゃ面白そう、しかも一人でやってるじゃん大人なのみたいな一人でこんなもん作れちゃうんだっていうのがなんかすごいそのワクワクしてですね、でぜひやりたいっていうことで、まあ、学校に入ったっていう感じなんですよね。なんかまあ何かに出会って、また何か反応が起こって何かを作りたくなると思うんですよね。そのために自由で、そうですね、身軽でいる。そのために身軽な、もう身軽でこうすぐ興味あるところに顔向けられるようにしとくっていう感じですね。本当に去年はもう本当 NC、CNC 付けでした。探求してました。だから、まあ、まあそう、それは本当社会貢献っていう意味ではね、そうやってやっぱり雇用を生み出して、そのね、価値を広めてたくさん作ってっていうのも分かるけど、ごめんなさい自分はこれでやりたい、だからせめて学校で教えて、その技術はばらまくから許してっていう感じです。僕個人としてはこういう感じで自由に作らせてほしいなって思いますね。素晴らしいですね、本当に。せめてもの罪滅ぼしで、罪滅ぼしと恩返しで、はい、教えてますので、まあ面白いです。